洗浄収納 DIY になります。車によってフックなどの固定場所が変わりますが、基本は同じです。大きさ、デザインもいろいろありますんで、お好みにアレンジしてみてはいかがでしょうか。ミラーにフックを固定する際は、仮に合わせてみて、ハンマーで叩いて、ペンチで曲げて調節しましょう。フックに対し、突っ張りボルは上か下で3センチほど調節でき、ボードの残りを使えば10センチぐらい高さの調節も可能です。しながら作るのは結構緊張しますね。滑り止めマットで物が落ちにくく、ガタガタしにくくなります。次回は床のフラット化やサイドオーニング、もしくはお好み焼きを焼いてみたいと思います。ご視聴ありがとうございました。